今回はですね、まあ以前にも、まあ、刃物、まあ鈍器にもなるっていう動画を上げましたけども、ちょうどね、たまたま今ちょっと普段あまり家でこういった缶コーヒー飲まないんですけど、まあちょうど缶コーヒーをね今開けたんで、でこれがカラーミットナイフ、M-TECです。で M-TECのカラーミットナイフでフルタング仕様です。でこれでちょっと叩いてみます。例えばこのスチール缶ですね。スチール缶ですけど、こうですね。つまり今この距離から、これの数十センチの距離から叩いても、まあ、やっぱりこれだけの効果があります。ですから遠心力を使って弾き飛ばすことができるところですね。つまりリング使って、ですからこれでもしかいいですよ、顔面とかパーンって弾いてしまったらかなり衝撃あると思いますね。だから普通のどうですか、アルミの特殊警棒と同じぐらいの多分威力は十分あると思います。でも刃物だったらやっぱりね、構えた時に特殊警棒だったら入ってきてしまう相手も、やっぱり刃物構えてしまうとやっぱりね入ってこれないんですよ。自分でもそうですけど、刃物持った相手に内側に入ろうっていうのはね、よっぽどのことないとなかなかいけないと思います。やっぱり刃物には刃物だと思います。ですから、まあ、こういったのをね、鈍器としても使えるってことはまたちょっと改めて言っておきたいと思います。ましてマシェットとかコールドスチールの、例えばマシェットとか、この前ねちょうどパンって切ったビッグチョッパーなんかの反対側でも、はっきり言ってね、すごい威力ありますよ。あんなのでもしフルスイングして顔面入っちゃったらね、死んじゃいますよ本当に。たとえ刃の方じゃなくてもフルスイングして1055鋼材で、本当真剣にもしフルスイングして相手の頭とかね、顔面入っちゃったら多分死んじゃいます。それくらいよくあります。ですからあえて鈍器にこだわる必要はないってことです。だから鈍器はやっぱ所詮鈍器なんですよ。で鈍器と刃物の違いっていうのはやっぱりね、もう切れるかどうかってことです。ですから大きな苦難の主流武器は刃物なんで、もうね鈍器は必要ないってことを言っておきます。もう本当にね、このように十分威力あります。ですから本当にね、この点よろしくお願いします。鈍器は所詮鈍器なんです。で刃物はやっぱり刃物なんですよ。で大きな苦難の主流武器は刃物なんで、よろしくお願いいたします。うん、この点ですね。あと、まあ別にね、自分はもう刃物買ってくださいってことはもう言いませんけど、今リバートップさんの方でかなりね、いい刃物がね安価になってるんですよ。この情報だけは言っておきます。ですから興味がある方はね、リバートップさんの方の、またリンクを貼っておきますので見ていただければと思います。この点だけまたよろしくお願いいたします。ありがとうございました。